はい、皆さんこんにちは。今日もまたまた新しい GPTs。 今回は革命級と言ってもいいほどとっても簡単で角度の変わった歌詞作成ソフトというのを作りましたので皆さんにご紹介をしたいと思います。その GPTs というのは今画面の一番上にありますスノー AI、 なんと画像で歌詞作成、こんな名前の GPTs です。まず早速やってみましょう。これを起動します。はい、ここに僕の大人気の歌詞ビルダーと同じように日本語でそして英語でインスト曲という大きく3つのスターターがありますので、今日は日本語というのでやってみましょう。はい、では簡単に読んでみましょう。スノー AI 歌詞作りに最適化した形式で提案します。その形式とはイントロとかバースとかそういう形で歌詞を書いてくれます。ワンセクション4行ぐらいで書いてくれるということがまず上の方に書かれています。そこからが今回の新しいところです。この GPT は画像から歌詞を作成するというユニークな GPTs です。必ずアップロード画像がないと動作しません。あなたのご要望にお答えするために以下の未確定の項目について教えていただけますでしょうか、ということで5つのメニューがあります。作りたい曲名、ジャンル、歌手の性別、男性のボーカル、女性のボーカルとかいうことですね。それと今回は他のバージョンにもですね、最新の GPTs だけじゃなくって今まで一番人気の歌詞ビルダーもこの項目ができています。繰り返しと韻踏みするしないということです。そしてこれは何も答えなかったとしたらするというのをデフォルトとして選んでいます。韻踏みってわかるでしょうか。同じような言葉を歌詞の中で使ったりとか、これには AABB パターンとか ABAB パターンとかということで韻踏みのルールというのがあります。そして繰り返しというのは名前の通りですね、歌詞の中でここは強調した方がいいというようなところは何度も出てきてほしいですよね。特にサビとかコーラスという部分では、例えば電車の歌だったとしますよね。そしたら電車電車電車行くよとかですね、そういうような感じでリピートをしたいというところもあります。そういうことが今回からできるようになりました。これは日本語歌詞というものを作るにあたってもう随分昔から作詞家という方は曲の印象をしっかりつけて、そしてまた覚えやすい歌詞にしたりするようにリピートや韻踏みというのをテクニックとしてやっています。そういうことが今回からできるようになりました。そして、5番目は日本語の歌詞にするのか英語の歌詞にするのかインスト曲かということを初めのスターターででも決められますけれども、ここで決めることもできるということです。今回はまずはちょっとこんな画像を投げてみましょう。はい、こういうギター少女のアニメ、これをドラッグ&ドロップします。はい、そうしましてタイトルだけはつけましょうか。タイトル、ギター練習中、その他はお任せ。こんな風にしてプロンプトを送ります。はい、出来上がりました。タイトルは僕が入れましたのでギター練習中となっています。ジャンルとかは全てお任せということで、画像を見てですねロックというふうにしています。そして歌詞のイメージは一人のギタリストの情熱と成長の奇跡、うまく考えますね。そして BPM は160、ちょっと早めで、エレキギターとドラムベースキーボード、キーは Em、 これで作ろうというふうになっています。ボーカルは女性。そしてここからが本題の歌詞です。はい、このように紫の髪を
というような形でですね、弦を鳴らす指は止まらない、情熱の旋律が心を揺さぶる、今日もギターに全てをかける、なかなかいい歌詞ですね。このようにして歌詞が出てきました。そしてスタイルオブミュージックの方はこのように激しいロックで BPM が160、エレキギターでドラム、ベース、キーボード入れて女性ボーカルというふうにできています。そして一度これでスノー AI に作らせてみましょう。はい、メイクアソングを選びます。そしてクリエイトというのを押しまして、カスタムモードに設定をします。では歌詞を取ってきます。はい、このバスコーラスの1番を取ってきます。コピーをします。そしてスノに行きます。貼り付けます。次は一番肝心のこのスタイルオブミュージックです。これをコピーします。はい、このスタイルオブミュージックに貼り付けをします。タイトルはギター練習中、こんな感じですね。はい、このスタイルオブミュージックでどんな感じの音楽ができるかちょっとやってみましょう。クリエイトボタンを押します。ロックな感じのバンドサウンドができるでしょうか。楽しみですね。はい、それでは聞いてみましょう。紫の髪を風が舞い上げる、弦を鳴らす指は止まらない、情熱の旋律が心を揺さぶる、今日もギターに全てをかける、ほら見ていてよ、熱いリフが刻むギター練習中を、この魂を弾けば弾くほどに自由が溢れ出す、私の世界がここにある。まあ、こんな感じです。ここから音をつなげていく、いわゆる長尺の3分4分の曲を作るという作り方、それにつきましてはもうたくさんの動画を上げていますので、またそちらの方を見てください。今日はこの歌詞を作るという方のお話でしたので、もう一度ちょっと見直しておきますが、これギターでしたよね。それを今度は男性のこのボーカルの絵で送ってみましょう。こんな感じですので、まあ続けてですね、次は夢を追いかけるボーカル男子というタイトルで作ってほしいということにします。そして他はお任せというふうにしておきましょう。タイトル、夢を追いかけるボーカル男子にふさわしい歌詞を提案させていただきます。画像から受ける印象をもとに、情熱的で前向きなメッセージを込めた歌詞を作成します。夢に向かって情熱を燃やす若者の物語ということで、BPM135、そしてバンドスタイルで C メジャーで作ってくれます。コーラス1にも夢を追いかけるボーカル男子というのがあります。コーラス2にも夢を追いかけるボーカル男子というのが入っています。
限界なんてもっと高く、自分だけの夢を信じて進むんだ。そんな感じでですね、またここアウトロにも夢を追いかけるボーカル男子、青い空に願いを込めて、こんな感じに韻を踏んだりするということができるようになりましたので、歌詞らしい歌詞というのができるようになりました。ただしですね、もしそれが多すぎるとか邪魔だなと思ったら、また歌詞は皆さんの好みによって編集をしてみてください。通常はこのようにその AI には歌詞の読み間違いというのが起こりやすい、そういうこともありまして、ひらがなでこのように表現しようとしてくれます。通常はかな漢字混じりの後にですね、何も言わなくってもこのようにひらがな歌詞というのを書いてくれますので、とっても便利です。まあどちらを使うかというのは皆さんが好きにやればいいと思いますが、その AI の場合ですね、もうちょっとというところでですね、歌詞を読み違える、例えば永遠というような言葉をとはにと歌ったりとかいうようなことがありますので、ひらがなで書いておく方がいい場合の方が多い、そんなことも僕の中では経験しております。このようにできましたね。今度はせっかくひらがなでできましたので、ちょっとこのままひらがなを送ってみましょう。全部ひらがなでできました。そして一番重要なスタイルオブミュージック、これとっても重要ですからね、ちゃんとうまく作ってくれますので、これをコピーしましょう。タイトルも今回は長めですので、夢を追いかけるボーカル男子、これを貼り付けます。さあ作ってみましょう。はい、またショートカットさせていただきます。朝焼けに染まる街を駆ける、新しい日が俺を待っている。汗と涙の数だけ強くなれる、夢をつかむその日まで。夢を追いかけるボーカル男子、マイクを握りしめ声を枯らすまで、どんなに遠くても届けたい歌がある。この声が誰かの力になる、なる、なる、なる。はい、次の曲も聴いてみましょう。ささやけに染まる街を駆ける、新しい日が俺を待っている、汗と涙の数だけ強くなれる、夢をつかむその日まで。夢を追いかけるボーカル男子、マイクを握りしめ声を枯らすまで、どんなに遠くても届けたい歌がある。この声が誰かの力になるなら。こんな感じです。歌詞はとってもうまく考えてくれますよね。こんな絵を送っただけ、それがこのように歌詞をイメージしてくれる、とっても新しい感覚で作っていただけるので、ミュージシャンとかそういう方に使ってほしいというだけではなくって、音楽のことがよくわからない、歌詞のこともなんか考えるのがなかなかうまくできないな、そんなミュージシャン以外の人にも作っていただけるために、この新しいソフトを考えつきました。ぜひとも皆さん無料で配布しております。ただしチャット GPT プラスに加入している人、それしかこのバージョンは使えませんが、この仕組みを移植しまして、コパイロットやビングででも使ってもらえるように今計画をしております。チャット GPT プラスに入っていない方は、今しばらくお待ちいただいて、多分半月内ぐらいで新しいバージョンを発表させていただこうと思っていますので、ご期待しておいてください。そして僕の方では昨日から新しい新企画としまして、
僕が作った大谷翔平とデコピンの歌、二つの歌をアップしていますので、それのどちらが好きかというようなコメントと、そして大谷翔平やプロ野球、そしてペットとしてのデコピンについての微笑ましいようなコメントをいただくと、Amazon ギフトを3名の方にプレゼントというような新しい企画をやっています。3月31日締め切りまでですので、ぜひともその動画にもチャレンジして、野球好きやペット好きの方とコメントで交流などもしていただくと楽しいかもわかりません。今日はご視聴ありがとうございました。またねー。